乗車券は1枚ずつお持ちください。では手前のホーム上までのご手をお待ちください。15時14分発ケーブルカーと3分ほどで発車となります。ケーブルカー車両4号送14分発臨時です。14分発臨時です。ありがとうございました。はい、どうぞ。ドアが閉まります。となりますので、天候内や車内でのこれらの取り組みのご理解ご協力をお願いいたします。なお、車内では安全お客様との判断点検のことを行います。最長所揺れますのでお気をつけください。観光列車ご利用のお客様は駅の目の部分お出かけになります。乗車時にだけでの横跳び込みで30分ほどでまず服を右側となります。ドアの100歳指ドアの基本にも十分お気をつけください。完全に終わるのでお待ちください。窓口に入れもとられます。ケーブルカーの車内に入りましたら入り口付近にはすみませんが立ち止まらず恐れ入りますが通路の今度の左ケーブルカーは15時38分発です。今度の左ケーブルカーは15時38分発です。ドアが閉まります。
がとうございありがとうございまます。す。ちょっと食べただいま10時18分発のエレベーターご案内入場を行っております。はい、どうぞ。はい。はい、ありがとうございます。まっすぐ下の方までお進みになってください。はい。18分でお願いします。18分発です。お注意をお願いいたします。改札口でのお客様のお出入り必要ありませんので、改札口にご同意くださいませ。来店ご同意ください。お願いいたします。本日は皆さんケーブルカーをご利用いただき誠にありがとうございます。走行中、事故防止のため、やむを得ず急停車する場合にはケーブルカー today. The car may stop suddenly to avoid an accident. Stay. Please watch your step as you exit. Thank you for taking the Mount Mitake cable car today. We hope to see ご you. 注意願います。お出口を進行方向左側とお願いいたします。乗務員さん。何か預かってますか？
話そうでしょ。走りやすいのかな。実際機で3社の上、再度改札になってお願いいたします。なんだね。